はこれからご骨熱が右の等を発し、安全の確認を行っていたため、運転を見合わせておりましたが、安全の確認を取れたため、順次運転を再開いたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。ポイント2到着です。これら3番線からの快速電車が運転を見合わせています。恐れ入りますが、1番線の電車はそのままご乗車いただきまして、秋葉原駅からの山手線京浜東線のご利用をお願いいたします。ご利用のお客様では大変ご迷惑をおかけいたします。3番線の電車はそれらが運転を見合わせています。1番線の電車はご利用いただきまして、秋葉原駅からの山手線京浜東線のご利用をお願いいたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。申し訳ございません。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドア閉まります。ご注意ください。1番線ドア閉まります。お荷物を体強くお引きください。81便車と乗車場の駅です。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1167便車と6号車で乗車ご案内入ります。1番1167便車と6号車で乗車案内終了。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。各駅停車1番線からの列車はただいま運転を見合わせています。お急ぎのところ列車遅れまして申し訳ございません。線路内の安全確認を行っている影響により運転を見合わせている電車がございます。この後の三鷹行きはただいま遅れながら運転を再開しています。到着まで今しばらくお待ちください。
お急ぎのところ、到着が遅れまして、ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。まもなく2番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく2番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。市川小岩間走行中に異常な等感知安全の確認を行っておりましたが、安全の確認が取れましたので順次運転再開いたします。市川小岩間走行中の列が異常な等を感知し安全の確認を行っていたため運転を見合わせておりましたが、安全の確認を取れたため順次運転再開いたします。1番線中野行きの電車、ただいま1回停車をしております。1番線中野行きはただいま1回で発車しております。そちらにご乗車ご案内いたします。変わりまして、1番線停車中の津田沼行きですが、各駅に列車が止まっているため、運転を再開、順次運転再開いたします。発車までご乗車になりましてお待ちください。2番線の各駅停車は、各駅に列車が止まっているため、前の駅より順次運転再開いたします。発車までご乗車になりましてお待ちください。1番線中野行き電車はただいま小岩駅に到着をしております。1番線中野行きは小岩駅に到着をしております。変わりまして2番線津田沼行きですが、各駅に列車が止まっているため、前の駅から順次運転再開いたします。発車までご乗車になりましてお待ちください。本日列車遅れまして大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。繰り返しお客様にご案内をいたします。小岩市川駅間、列車が走行中、異常な音を感知し、安全の確認を行っていたため、運転を見合わせておりましたが、1番線、2番線ともに運転を再開しております。この1番線、中野行きですが、ただいま小岩駅に停車しております。1番線中野行き1駅には12時49分頃の到着を予定しております。1番線中野行きは1駅12時49分頃の到着を予定しております。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。停車千葉行きが到着いたします。2番線には各駅停車千葉行きが到着いたします。
2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線で電車を待ち分け様にご案内いたします。本日、新小岩駅にて4番関係を4関係したため、車両の安全確認を行っておりました。そのため、1番線、2番線の列車、大きな遅れが生じております。本日、新小岩駅にて4関係を行いました人で、車両の安全確認を行っております。危ないですから、黄色い線までお下がりください。まもなく各駅停車千葉行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。ありがとうございました。錦糸駅に到着です。本日は電車遅れましてご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。まもなく1番線各駅停車中野行きが入ります。お待たせいたしました。1番線に遅れておりますが、電話放送81便と7号車のお客様、新宿駅停車です。新宿駅停車です。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。